愛いだけじゃダメですか？右左正面休止させちゃう。可愛いものはみんなギュギュッと吸って時は戦国小野の小町も多分本気出してた。愛を取り合う戦いなのです。臆病な心はポポポイとしてシェアでハピハピ楽しくなれる。ここが世界一の場所。本当は可愛いだけじゃないのです。